今年も三重の海通信社が開局しました。子ども記者たちの奮闘をご覧ください。今年の三重の海通信社は伊勢島の海の魅力を発見との取材テーマで、24名の子ども記者が2班に分かれて鳥羽市や志摩市、南伊勢町で取材活動をしました。16日の開局式では先輩記者から取材の講義を受けた後、30日最初の班がまずは鳥羽市にある鳥羽市立海の博物館に向かいました。君たちの中でもさ、食べたことないような魚とか貝とかがいっぱいあると思う。さ、模型としてさ、書いてあるまさに海の絵。続いて南伊勢町上崎浦へ。伊勢マグロの養殖場へ向かう予定でしたが、高波のため伊勢マダイの養殖場へ。その後塩作り体験をしました。翌日31日は志摩自然学校へ。こちらでは2人1組に分かれてシーカヤックに乗船し、阿吾湾の綺麗な海を体感取材しました。光合成すると何が生まれます？養分と酸素が生まれるのね。続いて向かったのは三木本真珠島。阿吾湾でも養殖されている三重が生んだ発明真珠について取材しました。8月4日子ども記者は伊勢湾の現状を知るために鳥羽市答志島へ。ここ那佐の浜は伊勢湾の海岸漂着物が最も漂着する場所です。子ども記者は関係者などから話を聞いた上で実際に海岸清掃を実施しました。この体感取材からどんなことを感じたのでしょうか。取材結果をまとめた新聞を持って鈴木知事に報告をしました。そういう思いが何十年後も引き継がれていくように海を大切にしなきゃいけないなと改めて思いましたので、今後の三重県の海の未来にとって大事な記事だったと思います。記事には子どもたちが体験した素直な気持ちが綴られていて、伊勢島の海の魅力、一方で起きている問題などについて記されていました。子ども記者の新聞は9月8日の中日新聞朝刊にも特集記事を掲載します。ぜひご覧ください。海と日本。